片手をかけてスタートしました。さあトンネルに入り、ここはフロントかけて次のハードへの指示、続いてドッグウォーク、スムーズに登っていきました。このタッチ問題ありません。さあ6番ハードルを飛ばせてトンネルへ、ここまでノーミス。続いて A フレーム、さあここのタッチはきちっと踏んでいる、タイヤも問題なくクリア、ノーミスできている。続いてスラローム、入り口きちっと捉えました。あとは後半13番ハードル、14番流れに乗っています。さあトンネルをくぐってあと3つ、続いてシーソー、このタッチは問題ない、ゴール。タイムは47秒02、47秒02クリーンナップ。